どこにいんだって話だったよ。何でも質問会スタート。 SNS あまり気分が良くない時の切り替え方はっていうところなんですけど、これね、気持ちの切り替えって切り替えようって思ったってなかなかできるものじゃないと思うので、一旦休みます。そして自分の機嫌はやっぱ自分で取るのが大事かなって思ってるので、自分の好きなことやったりとかして、まず自分を整えてあげましょう。休むなら休むでもいいし、体力があってやりたいことがあるんだったら好きなことやるでもいいし、そして自分にちょっと元気が戻ってきたなってなったらやったらいいかなと思います。